皆さんこんにちは、ジェフユナイテッドで事実の責任者を務めております秋山と申します。本日は、間もなく開幕します2018シーズンを戦うジェフレディースの、新体制を皆様にご紹介させていただきたいというふうに思っております。今シーズンの大きなトピックといたしまして、今年より、私の隣におります藤井監督に新たにトップチームの指揮を取っていただくことになりました。藤井監督につきましては、今まで、この春まで、U18 の監督を務めていただきまして、この1月に開催されました全日本ユースで優勝ということで非常に大きな功績を挙げていただきました。藤井監督であれば、前任者の、三上監督が、作っていただいた、ジェフのサッカーを継続し、そしてまたさらに高いところに引き上げていただけると、そのような信頼をして、今回トップチームをお任せする次第となってございます。また選手につきましても、新たに、ユースからの昇格あるいは2種登録も決めまして5名の新しい力を迎えることができました。この5人の、新しいタレントをそれぞれ、光らせていただいて、また新たなジェフレディスの歴史を作っていただける、そのふうに思っております。3月の21日の水曜日、なでしこ新しいシーズンが始まりますけども、誠に勝手ながらですね、今シーズンの締めくくりは、皇后杯の決勝の日というふうに思っております。この長いシーズン全身全霊で頑張ってまいりますので、ぜひ、ジェフレディスの、このメンバーに、ご声援、またご注目、ご支援のほどよろしくお願いしたいと思います。簡単でございますけれども、クラブ代表しまして私からの挨拶をさせていただきます。本日はどうぞよろしくお願いします。皆さんこんにちは。今シーズンから私が監督ということで、大きな使命を任されました。昨シーズンは、リーグ戦7位、カップ戦初優勝、最後の皇后杯はベスト4という成績を収めさせていただきました。今シーズンにおきましては、個々の、感覚と判断を研ぎ澄まし、ゲームを読む目、ボールを持つ体力を身につけ、一つでも上を目指す、チームに進化したいと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。ジェフレディス2番、私キャプテンやります、上野咲希と申します。今年の抱負としては、去年リーグ戦7位、カップ戦優勝、皇后杯ベスト4だったので、今年は去年の成績より上を目指して頑張っていきたいと思います。今年チームとしてはもちろんですけど、個人としても能力を高めて一戦一戦臨んでいきたいと思いますので、今年もよろしくお願いします。背番号16番ミッドフィルダーの大久保舞です。今シーズン1試合でも多くの試合に絡めるように常に向上心を持ち、一人の選手としてチームとしても結果を残せるようなシーズンにしたいと思います。長野パラセールから移籍してきました、背番号19番フォワードの山本丸美です。チームの戦力、得点源になれるよう、素晴らしい監督、コーチのと、チームメイトとともに毎日努力していきたいと思います。そして、スタジアムに一人でも多くの方を多くの方が見に行きたいと思われるチームになれるようみんなで頑張っていきます。応援よろしくお願いします。ジェフレディスユースから昇格しました、背番号24番ミッドフィルダー登録の曽根奈美です。チーム内の競争も含め勝負ごとにこだわって頑張っていきたいと思います。よろしくお願いします。同じくジェフレディスユースから昇格しましたディフェンダー登録25番の篠瀬千里です。1試合でも多く1日でも早く試合に出場し、チームに貢献できるよう日々のトレーニングに全力で取り組んでいきたいと思います。よろしくお願いします。背番号26番、フォワードの大沢遥です。レベルの高いところでプレーできることに感謝し、少しでも多く試合に関わりチームの勝利に貢献できるように頑張りたいと思います。よろしくお願いします。
まず得意なプレーは自分の中でロングフィードだったりスルーパスやミドルシュートなど得意としているので、まあ、そこをそのゲームの中で自分の良さとして出せたらいいなと思います。目標は目標言っちゃうか。あ、目標はあの昨シーズン0得点だったのでまずは1得点取れるように頑張ります。はい、山崎です。自分の特徴は、点を取ることだと思っています。目標は毎試合点を取ることですが、まずはそのピッチに立てるように毎日の練習でアピールしながらどこからでも点を取れる選手になりたいと思います。ソネです。私の見てほしいプレーはあの相手の嫌がるようなところにポジションを取って間でボールを受けてゲームを動かしていくようなプレーを見てほしいです。目標はまず昨シーズン1試合しか途中出場してないので1つでも多くの試合に出ることと得点や得点に絡むプレーにこだわっていきたいと思います。一ノ瀬です。私自身ロングフィードであったりセットプレーでの得点を強みに戦ってきているのでなでしこリーグという素晴らしい舞台に立ったとしてもコーナーキックというチャンスがディフェンダーでも得点を取るチャンスだと思っているのでセットプレーやコーナーセットプレーではしっかりと結果を残していきたいと思っています。大沢です。私の見てほしいところはの武器である運動量を生かしてただ走るだけではなく走るコースだったりスピードの変化を見てほしいです。目標は少ないチャンスの中で点を取ることです。